どうも、ラマルポムポムであります。今日打たせてもらうズーはこちらです。なにこれ、なにこれ、持ち主のもち米と申します。もち米さん、かわいい。なんかもち米、もち米さん、これ何ですか？日本軍が使っていた89式銃撃弾と言われる個人的弾みたいなこと。あ、そうです。あ、シンプルな作りだけど、すごい考え込まれてそうな、日本の技術力が詰まったものなんですね。やっぱ当時のアメリカ兵も恐れたらしく。もしかしてここをなんか、ここ的なことですか？なんかぴったり来るんで、あ、足の方が来るな、ぴったり。あ、こういうことじゃない？あ、ぴったりすごいぴったりサイズなんですけど。これでやれば、太ももと膝が壊れます。米軍さんがやってたのは、もうよく見るのは、これです。あ、これです。私の発想間違ってないじゃん。いや、米軍さんもそういう風に撃とうとしたんですね。そうです。太もも複雑骨折でもう。え、実際にそんなことあったんですか？らしいです。逸話があると。これが木だと思ってください。木をこうやってて固定させて撃ちます。土とかに当てて固定して、撃つんだ。撃つって感じです。へえ。これ売ってるんですか？これはもう知人に作ってもらったオーダーメイドです。オーダーメイド。あ、金属？金属です。金属でできてて、わ、溶接してある。え、これ全部手作り？全部手作りです。いや、これ作れる人、いい意味の変態。オーダーするもち米さん、割と変態です。いや、もう好きな部類の変態です。こちら打たせていただきます、本日。あ、モスカートなんだ。モスカートです。あ、弾はモスカート。引き金引いて固定します、引いて、これで、モスカートを入れます。はい、ここちょっとねじってモスカート固定させて、落ちないようにこうねじるとモスカートが落ちないんですよね。あー、本当だ、落ちない。固定して引き金を引けば発射できる、引き金どれになるんですか？あ、これです。あ、それをビュンって引く。ビュンって引けば紐ついてるんですけど、まだ本来は紐がついてるんだ。本来は。いや、なんかめっちゃ重いですね、これ。やっぱり、はい、重厚感が4キロぐらいありそう。カバゲではモスカートと同じ扱いで、あ、もう扱いです。使っていただくと。やってみますね。はい、おー、楽しい。このレスポンスすごいいい。若干だけこう、あの、飛んでくバフンっていうのを手で感じられるので、そうです、気持ちいいです。気持ちいいです。楽しいですね。これで、あの、ヒット取れてます。今日もらったんで、はい、次回デビューで。あ、次回デビューですね。まあ、かつ使わないときはこうやって家で花瓶的に。あ、そうですね。なんかオブジェとして使えますしね。はい、めっちゃ良くない？2ですね。2ですね。今さっきのが固定して打つ方法で、はい、もう一つはこのまま入れて打つ方法が。え、どういうこと、どういうこと？ここじゃないですか。で、このまま入れてすぐ爆発させる。乾燥点の状態でってこと？あ、そうです。これをもう思いっきり下にまで入れて、弾出す。いきます。はい。なにそれ。え、想定してからの出るスピードが実感あるの。実感。もち米さん、ありがとうございました。いろいろ知れば知るほど名獣というか、いろいろ出会えて楽しいですね。もう楽しいです。作るという技術力がすごい。すごいです。まあ、でも自作の時はちゃんと、あの、ルールを守って、ジュールとかね、規制とかもしっかり守って、ルールにのっとって、あの、やってくださいねってことは重々にお伝えしますが、良いサバゲーライフを。良いサバゲーライフを。以上、状況終わり、送れ、か。